السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين サルラウレサラムがもたらした教えの目的は、 حضرت صلی اللہ علیہ唯一の وسلم 神への信仰を確立し、そして彼を崇拝し、彼の唯一性を確立し、これらすべてを達成するために努力して、さらに彼の、つまり神の創造物の権利を果たすことであった。そしてまたその目的は、一つの民となり、そしてお互いに兄弟として共に生活することである。しかし、今日、カリマを唱えると主張し、そしてアルラーの他に崇拝に値するものはなく、ムハンマドはその使徒であるという信仰を表明しているにもかかわらず、ムスリムのウンマは、共同体は分立しており、彼らに団結性はない。彼らの行いは彼らが従うと主張する教えを反映していません。その結果、今日のムスリム世界の状況を見れば、それは極めて憂慮すべきものであります。いくつかのムスリム諸国が天然資源や富を持っているにもかかわらず、彼らは世界の大国を前にして特別な地位を持っておらず、宗教、すなわちイスラムの発展のために特別な役割も果たしておらず、そしてまたイスラムの教えに従うための十分な努力も見られません。その結果は明白であり、私がこれまで何度も述べてきたように、ムスリムではない勢力がこの状況を利用し、そのため自らの理解のみを追求するのではなく、ムスリム諸国の政府、政治家、そして王政は一つのムスリムウンマとして団結するために最善の努力を払うべきであり、そしてそれを行うことによってのみ、彼らはこの世俗の大国の攻撃から身を守ることができ、その時にのみ彼らは自らの名誉を守ることができ、その時にのみ反イスラム勢力が分裂を引き起こすことを阻止することができるのです。我々はまた全能のアッラーがこの時代にこの目的を達成するために確立された、恣意的な制度が何であるのかについて熟考しなければなりません。我々がこれらの事柄から身を守り、そして一つの民族として団結するために採用し実行することができる神的制度は何であるか。全能のアラーによって確立されたその制度とは、約束されたメシアを使わして、一つの共同体を形成させることであったのです。それゆえ我々はこのことについて熟考しなければなりません。
我々がこのことを意識するとき、ムスリム世界の諸国とムスリム自身がこのことを実行するとき、初めて彼らは自分たちに対して引き起こされている不和と争いから身を守ることができるのです。しかしながら、アハマディヤ信者として我々の努力と祈りは、全能のアッラーがムスリムウンマを共同体を団結させ、現在彼らが直面しているこの混乱と不正から彼らを守られることである。私は長い間世界の状況について語ってきました。以前はおそらくヨーロッパや他の西側諸国がこの原因となるであろうと考えられていました。そして確かにこれらの国々はその原因でありますけれども、しかしムスリム諸国自身もこの状況に寄与しています。この目的を達成するためにこれらの西洋勢力は、まずムスリム諸国に混乱を引き起こし、その後徐々にその混乱をさらに煽り、他の国々にも広げていきます。彼らの動機は極めて明白であり、自らの力によってこれらの国々の資源を掌握し、それらを自分たちの利用と支配下のもとに置こうとしているのです。いくつかのアラブ諸国が富を持っているにもかかわらず、私がすでに述べたように、これらの西洋勢力は彼らを自らの支配下と権威のもとに置いてきました。いずれにせよ私が長い間外部の人々にも、また我々自身の人々にも、かかってきました。その事柄の結果を火を見るよりも明らかなほど私たちは目の当たりにしています。私たちが常に覚えておくべきことは、このダッジャールの勢力は決して私たちムスリムが平和に暮らすことを望んでいないということです。彼らの真の狙いは、ムスリム世界に絶え間ない不和を生み出すことであります。そしてダッジャール勢力は常に人々を欺いてきました。彼らは平和を確立されるために、アラブ諸国とその地には莫大な石油やその他の資源がありますが、協定を、平和のために協定を結んでいるのだと主張してきました。しかし実際には彼らの本当の目論みは全く別なものでありました。それは今やはっきりと明らかになっています。それゆえ特にこの時代において私たちの務めは全能のアッラーの前に祈り、そして神戸を垂れることによって、特にムスリム世界のために祈るべきことであります。まさにそれが今必要とされていることです。現在中東で起こっている戦争を振り返ってみますと、そこから明白になることがあります。それはアメリカ合衆国は様々なムスリム諸国に多くの軍事基地を設置しています。しかしその目的は何か、その理由は何か、それはそれらの国々を守るためだったのでしょうか。これらのアラブ諸国は実際には誰から脅威を受けていたのか。実際にはこれらの勢力自身がその脅威を作り出し、そしてあなた方が危険にさらされているという物語を作り上げ、それゆえあなた方が守るためにこれらの基地を設置する必要があるとしたのです。しかし彼らは自分たちの基地や武器をムスリムは実際に脅威を受けるかもしれない勢力に対して決して使おうとはしません。むしろムスリムは自分たちの利益や貿易が恩恵を受けるという保証のもとで、これらの基地を提供するように説得された。しかし実際に彼らの主な目的は、この地域に強い存在感を確立し、自分たちの競争相手に対抗するためであったのです。例えばアラブ諸国が何らかの脅威に直面していたとしても、それは大部分においてまさにこれらの勢力自身が作り出したものであり、
そうでなければムスリム諸国の間にそのような本来の危険性は存在しませんでした。いずれにせよこの基地が設置されたのは、この地域で彼らの支配を維持されるためであり、そして彼らは優位性の維持を非イスラム世界だけでなく、イスラム世界に対しても行おうとしました。イランは彼らにとって常に懸念の源であり、そして信条の違いによりいくつかのムスリム諸国をまたイランに反対してきました。これらの勢力はその状況を利用し、イランがイスラエルに対してより厳しい政策をとっていたため、彼らは何とかしてアラブ諸国を取り込むことが適切だと考え、そしてイスラエルの保護を確実するためにそこに基地を設置したのです。そして彼らの継続的なプレゼンスによってイランを威圧することができるようにするためであったのです。その事実はすでに明白となり、そしてこれらの基地の結果として生じた事態を私たちはすでに目の当たりにしてきました。アラブ諸国もまた潜在的な標的となり、そして最終的にそれも現実になり、そして彼らの経済も損なわれた。石油の富を持つ国々や観光に依存している国々は悪影響を受けています。これの状況はまたそれらの同じ勢力にも利益をもたらしています。そして将来においても彼らに利益をもたらし続けるでしょう。戦争が起こり、経済が悪影響を受けるとき、反対側の勢力は当然の反応として、攻撃し、他所の基地を破壊しようとします。イランとの対立があったため、イランもまた私たちが今日目にしていることを行っています。アラブ諸国にあるアメリカの基地を標的とし攻撃しました。それらを破壊するか損害を与えました。つい昨日あるアラブ人ジャーナリストがアラブ人は警戒を保つべきだと書いています。彼によるとイランによって行われたと言われている攻撃は必ずしもそれがイランだけによるものとは限らず、アメリカ合衆国やイスラエル自身もまたそれを実行している可能性があります。たとえイランが以前にいくつかの攻撃を行ったとしても、これらの勢力が今やその状況を利用し自ら攻撃を行う可能性があるんです。イランは一部の攻撃について責任を否定し、彼はさらにある段階で可能性があるのは、アメリカ合衆国とイスラエルがこの戦争から撤退し、そしてムスリム世界が残して互いに戦い続けているようなことを記しています。それがまさに彼らの望むことであります。イラクでの戦争の間、四代目カリフもまたこの混乱が世界に広がり続けるだろうと、警告しました。イスラム世界がこの問題を理解してくれたのでいいのだが、イラクの戦争と並行して他のイスラム諸国で混乱を広げようとする試みが行われ、彼らの内部には不和が広がり、それ以来、他のイスラム諸国でも継続的な混乱が生じており、それを否定することができない。イスラム世界で見られるように一部のイスラム諸国は互いに戦っているところでもある。私が述べたように、この騒乱は西洋諸国によって広められたものであり、そして全能のアッラーの特別な定めが発動しない限り終わりは見ないようであります。そしてそのためにも彼らは努力しなければならず、いずれにせよ全能のアッラーがイスラム世界をこの不安と混乱から救い、保護してくださるように、そしてイスラム世界でイスラム教徒が平和を目指し、兄弟として互いに共存できるように
祈るべきである。これがイスラムの教えであり、互いの喉を切り裂くようなものになってはなりません。したがってこれは、そして私たちのこれは責任であり、我々長い間自身の人々、イスラム教徒だけでなく他の人々にも不正をやめるように絶えず注意勧告してきました。この不正と抑圧が日々増大している様子、これは大規模な世界大戦が起こることを示している。むしろ一部の西洋諸国の批評家によれば、世界戦争はすでに始まっていると思う。私もそう思うが、もし今からでもイスラム世界が理性を用いて正気に戻り、団結し協力し合えば、ダッジャールの陰謀から安全でいられるでしょう。世界の状況を評価すると、現在世界は重大な危機に瀕しています。前にも言ったように、誰もが自分の既得権益を持っているのです。そして極端な利己心が生まれると、人は他のことは何も考えられなければ自分のことだけを考えるようになる。世界の無秩序を減らしたいのであれば、単に自分だけの権利をつかみ取ろうとするのではなく、むしろ放棄する必要があるのです。イスラム世界がこの問題を理解し、西洋諸国や大国の支持者たちに平和を確立させるために権利の一部を放棄しなければならないことを告げる必要があります。彼ら自身が権利の彼らは自身の権利を放棄するどころか他人の権利を奪っているのです。ですから我々は彼らに正義を持って行動し、そうした初めて世界に平和を確立できると伝えなければなりません。すでに述べたように私はしばらく当時私の意見を聞いて悲観的で否定的だとか言っている人たちが世界は今危険な戦争に突入すると言っている。数年前には不可能だと考えていたことが今では可能になり、戦争が始まっていると言い始めています。アメリカとヨーロッパに拠点を置く自ら自身のアナリストたちは、今や世界大戦の始まりが起こったと書き始めている。先ほども言ったように、この地域は今後も増加していくでしょうし、こうした人々が不法な既得権益、今や世界大戦の始まりが起こったのと書き始めている。現在中東で起こっている戦争はアメリカがイランを攻撃したことで始まったと言われています。イランはもし攻撃を受けたら、アラブ諸国に存在するアメリカの基地を攻撃すると明確に警告していますし、そこはイランが特定の目的のために建設し、現在もその目的を達成している基地があります。イランはこれを明確に述べています。そして戦争が始まるとイランは爆撃され、都市は破壊され、子供を含む罪のない人々が殺され、彼らの精神的指導者、住居攻撃を受け、多くの家族が殺害されました。これらの勢力は我々この政権を終わらせ、イラム国民は自由を取り戻すと考えていました。しかし、スローガンを掲げた。しかし、これにはどんな効果がもたらしたのか。以前は多少反対してた人たちも、しかし、以前は多少反対した人々も、今では彼らを支援し始めています。彼らの支持を手当てるハメネイ師を殉教者にした。これらの人口
名誉は大きく高まった。彼の子供たちも殺され、家族全員が殺されたのです。政権交代は言うまでもなく、この不正行為によって彼の名誉と尊敬はさらに増した。いずれにせよ、イランもアラブ諸国にある西洋諸国やのアメリカの軍の基地を攻撃することによって押収した。これとは別に特定の場所、例えば油田やそれに類似する施設などにおいて、アメリカはイランがサウジアラビアの特定の油田を攻撃したため、我々はこうした対応を取ると脅し始めており、一部地域では攻撃が実行されたため、とまで言っている。これに対してイランは、我々はそうした場所を攻撃しておらず、その意図も一切ないと明確に表明した。これはイスラム教徒の心の中に他のイスラム教徒に対する像を生み出すためのもう一つの策略である。寸定に戦争は発生しています。これは単なるこの敵意の炎に、先ほどであるジャーナリストの発言を読んだが、彼ら自身が損害を与え、それをイランの仕業と仕立てる可能性があると述べています。私が述べたように、このような状況下では、イスラム世界は深い資料と英知を持って、私が述べた彼ら自身が損害を与え、それをイランの仕業と仕立てる可能性があります。私が述べたように、このような状況下でイスラム世界は深い資料と英知を持って行動すべきであり、しかし私たちアハマディア信者は深い痛みを抱えながらも無力です。もしイスラム諸国の政府が正気を取り戻し、自国の国益のみを鑑みるのではなく、イスラム教徒全体、ウンマの利益を視野に入れ、いかなる形の裏切りも行為も控えれば、今なお一定の損害を回避できるかもしれません。中東のアラブ諸国の一部は石油資源に恵まれているものの、彼らは強力な産業能力を有しておらず、産業も発展していません。石油資源の富は一部地域での観光業の振興発展だけは進歩を達成できない。彼らは完全に西洋世界と西洋諸国に依存している。前述した通り、西洋諸国はこの弱点を巧みに利用し、現在、軍事基地を設立しました。その後、イランの戦争が始まると、イランもアラブ諸国へと攻撃を開始した。実際にはイランはアラブ諸国を放棄したのではなく、現地に所在する米軍基地を標的としたのです。しかし今、アラブ諸国には攻撃開始したイランもアラブ諸国への攻撃を開始し、実際にイランはアラブ諸国自体を攻撃したのではなく、現地に所在する米軍基地を標的しました。しかし今、アラブ諸国には攻撃が彼らに向けられたという印象が植え付けられており、彼らにこの戦争は今や恐ろしい次元に突入していると。イランからミサイルが発射され、イランがミサイルを発射しており、それを迎撃するためのアメリカの防衛システムを設置していますが、しかしアナリストらは、批評家はイランが5万ドルのミサイルを発射した場合、迎撃ミサイルでこれらを破壊するのに数百万ドルの費用がかかることを指摘します。一部のアナリストは経済的に米国が損失を被っていることさえ主張しています。とはいえ、これはあくまで一つの見解に過ぎません。この資金をアラブ諸国から徴収するでしょう。一方で彼らの油田は閉鎖され、インフレは上昇し、石油生産は減少しています。他方で彼らはこの費用も負担しなければならない。その結果として、彼らの、貯蓄金は大幅に減少するか、あるいは枯渇する可能性がある。結局、アラブ世界の経済は寛大な打撃を受けるでしょう。
西洋諸国や主要国も一定の損失を被るかもしれない。最大の損失はアラブ諸国に降りかかり、これは彼らが今すぐ理解すべきことです。今や我々は現アメリカ大統領が過去の政権とは全く同じ政策を実行しているだけだと見抜いている。これは単なる現政権の政策ではなく、彼らの恒久的な政策であり、彼らが望む場所で常に武力で資源を奪い、その後あれこれ言い訳を並べて正当化しています。実際に現アメリカ合衆国副大統領は、とある国々が彼らに従わない場合、その資源を強制的に奪い、彼らに同調するよう強制するとまで発言している。戦争に参加しない国々に制限や制裁を加えようとしていると。先日スペインの総理大臣が勇気を振り絞って、私たちはこの戦争には参加しないと言い、そして基地も使用させないと言いましたが、アメリカはあなたとすべての貿易を終わらせると脅し、このように間違った方法で損を加えようとするのです。そして人々にも無理強いをするのです。彼らに協力させようとするのです。このような状況下において、公正は全くなくなってしまい、そして公正がないと、平等がないと破滅が待っているのです。そしてその結果、非常に危険な状況になってしまいます。それだけでなく、非常に危険な結果を生み出すでしょう。先日、ヨーロッパ欧州議会において、ある欧州議会の議員、スペイン人の女性でありますけれども、公に彼女はアメリカがしたどの戦争の結果、女性が解放されたと、女性が自由を得たという叩きはありません。アメリカはよく、私たちはイラン人女性の自由のために戦っていると言いますけれども、これらすべて嘘であり、アメリカは決してその結果、イランの女性は自由を得ることはなく、アメリカはこれまで決して女性の自由のために戦ったことはなく、そして誰かにそのような女性に自由をもたらしたこともありません。ですから、結果、言いたいのはアメリカは初めから何らかの利益がありましたが、そして機会を伺っていましたが、それにアメリカはイスラエルを参加させて、どんどんと好き放題やっています。アラブ諸国もムスリム諸国も、このような間違った方法を強制的、そしてダッジャールの目論見によって、彼らはどんどんと隅に追いやられています。そして彼らは結果、同じムスリムの国と戦争させようとしていることに気づかないのです。そしてロシアと中国もブロックを形成しつつあり、そしてこの出来上がっているブロックが今後もどんどんと勢力を拡大し続け、もっといろんなブロックができ、より強固となっていくでしょう。ムスリム諸国、イスラム世界はこれから戦場となり続けましょう。なぜかというと、彼らが持っている資源を他の勢力が支配したからです。ムスリムがそれを理解しなければなりません。そしてアメリカとその仲間によれば、彼らがイランを攻撃したのは、イランが、えー核兵器を使おうとしたと、核兵器を作ろうとしたいと、このような机上の空論だけで戦争を始め、もしこうなれば、ああなっていたという理由だけです。これは本当に無理やりそうしたに過ぎず、彼ら西洋諸国の批評家はとうとうこうも言い始めています。イランを破壊する、あること、あるいはイランを戦争することは簡単ではない。彼らが思っていたほど簡単ではなかったと。イランは非常に大きな国であり、国土であり、まだ一定の力を持っていますし、この戦争が長期化する恐れもあります。その危険性は
その悪影響は世界全体の経済に及ぼし、しかしムスリム諸国は特にその影響を受けるでしょう。しかし、最も残念なことは、これにムスリムがムスリムの血を流しているということです。ですから、ムスリムは神の災いから恐れなければならず、多くの子供たち、多くの無実な人々が殺害されてしまいました。西洋諸国を見れば、批評家たちもこう書いていますけれども、もしイスラエルやアメリカで、あるいは他の西洋諸国が攻撃を受けて、私たちの子供が数人死んだだけで、新聞でも多くの寄稿が寄せられ、そしてそれが何日も続くでしょう。しかし、ここにおいては、一つの学校が爆撃され、多くの子供を殺めてにもかかわらず、誰も何も言いません。まずはパレスチナで同じことが起き、そしてイランでまた同じことが繰り返されています。そこからわかること、彼らのとってムスリムの命は何の価値もないものです。ですからどうか神様がムスリムたちに理解を授けてくれますように、今からでも理性を働かせ、彼らをトーヒードを信じているのであれば、トーヒードのために一つとなり団結し、お互いの上げ足を取って仲を悪くするのではなくて、そして信条が違うから、もちろん信条の違いによっても不和が生じることもあります。これはムスリム同士の不和もありますけれども、しかし聖なる預言者サレラルサランはどれほど気をつけていたのか、そしてどれほど寛大であったのか、ある時、教友たちによりますと、ある人物は偽善者であると聖なる預言者に報告することがありました。聖なる預言者はこう言いました。彼がもしライラハイララと唱えられてあれば、私は何も言うことはできないと。そしてあなたもその人のことをムナフィ偽善者と呼んではいけないと。ですから小さな繊細なことで小さなことで争うことは自分自身に危害を与えることであり、神がムスリム世界にもこの理解を授けてくれますように。今からでも理性を働かせ、単なる信条の違いのためにイランに敵対するようなことがあってはならず、イスラムはトウヒードを確立されるためにもたらされたのであり、そのために努力がなされるべきです。また大国を自分たちの神のように考えてはならず、永遠に存続する力は神の力のみであり、もしそれらの大国をすべてであるかのように考えるなれば、やがて彼らはイスラム世界全体を一つまた一つして支配していくでしょう。そして現在存在しているこれらの表面的な政府もやがて終焉を迎えることになり、しかしまだ時間は残されています。覚醒する必要があり、神へと立ち返る必要があります。これらの世俗的な勢力は世界の平和と安定を破壊してきましたし、そして特にムスリム世界の平和も破壊してきたのであります。将来においても同様なことを続けるでしょう。神はムスリムを導く中で聖クラーンにおいて次のようなことを述べています。もしも信者が二つに分かれて争えば、両者の間に和解の調停をさせなさい。もし彼らの一方が他方に対して無法なことをするのであれば、無法者がアルラの訓令に立ち返るまで戦いなさい。だが彼らが立ち返ったのであれば、正義と公平を尊び彼らを和解させなさい。本当にアルラは公正なものを愛される。この教えこそが世界に平和を確立するために不可欠な基本的原則であり、その本質であります。そして特にムスリム世界はこれに従うべきであり、なぜなら全能なるアッラが聖クラーンにおいて明確な指針を与えておられるからです。したがって正義と公正の要求を満たなければならない。またイスラム諸国の政府もこの点において自らの役割を果たすべきであります。さらに明確にしておくべきことは、和解をもたらす際には個人的利益を優先してはならないということであります。むしろ、
問題の本質をその真の原因に基づいて判断しなければならず、そして実際の原因とは私たちの目の前に明らかであります。それはダッジャールの勢力が私たちをお互いに争わせようとしているということであり、またこれまでに設立された国際連合のような機関も効果的な役割を果たしてきたとは言えません。むしろ現在では彼ら自身の一部が機関に対して批判の声を上げています。したがってもし私たちが個人的利益を超え、さらに国家的利益さえも脇に置いて、これらの問題に対処するならば、その時初めて私たちは守られるのであり、そうでなければ私たちはこれらのダジャールの勢力の懐に落ちてしまうことになります。それゆえ全てのムスリム諸国が集まり、共に協議する必要があり、さらに先ほどの説の続きで神は次のように述べられています。信者たちは兄弟であり、だからあなた方は兄弟の間の融和を図り、アッラーを恐れなさい。必ずあなた方は慈悲に預かるのである。信者たちはたとえムスリムの間に相違が生じることがあったとしても、例えばイランといくつかのアラブ諸国の間に対立があると言われているように、あるいは他のムスリム諸国においても、彼らは結びつける根本的な彼らの傷は、それはイスラムの兄弟愛であるということです。彼らは常に思い出すべきであります。繊細な争いがこのイスラムの兄弟関係を断ち切る原因となってはならず、特にムスリム諸国はこの点に細心の注意を払わなければなりません。そうでなければ私が述べたようにイスラムに敵対する勢力がこの状況を利用していることになります。したがってアラブ諸国、そしてイラン政府も平和的な解決を模索すべきであり、中国や他のいくつかの国、例えばパキスタンなども和解の仲介において役割を果たす意向を示しています。もしイスラム世界がこの問題を理解するならば良いのであるが、神が彼らに理性を授けてくださいますように。いずれにせよ私たちの務めは祈ることであり、特にムスリム世界と無実の人々のために祈らなければなりません。とりわけラマダンの月において個人的な祈りだけに集中するのではなく、ムスリム共同体のためにも祈るべきであります。全能なるアッラーが彼らに知恵を授け、そして世界に平和が確立されますように、そして特にムスリム世界にも平和がもたらされ、ムスリム同士が互いの血を流すことのないように、互いに争い、不当に殺し合っている者たちは、その行いによって、全知全能なるアッラーのご不況を招いています。そのような人々はこの世においても、そして来世においても損失を被ることになります。それゆえこの問題には特別な注意を払わなければなりません。そしてそのために私たちは特に祈りを必要としています。神が私たちにも真実で誠実な祈りを行う力を授けてくださいますように。実は、亡くなった方々がいますので、葬儀礼拝も引率したいと思います。まずは、サブザダ・アマトル・ジャミル裁判のものです。彼女は約束されたメシアの2代目カリフの、末っ子でありました。そしてナセル・ムシアル・サーブの奥方でありました。アズル・モムス・ファタシアル・サーブ、彼はここで宣教師でもありましたけれども、彼の、旦那、息子の妻でありました。彼女は先日亡くなりました。ワシヤ制度の一員でもありました。ハデラ・サイヤド・マリアン・ベガムサイバー、ウメ・タヘルの一番末っ子であり、そして約束された改革者の一番下の子供でありました。1955年にムスリムをラタランのが彼女のネカーを読み上げ、アズールは病を患っていたので、寝床で横に投げながら言葉ニカーを読み上げ、そしてお祈りをし、そしてそれに家族が参加しました。しかし書いた人によれば、この式典の間、ハズールは最初から最後まで特別な状態下にあったと言われています。そしてハズルムスリム・レタラーは、1955年に、結婚式を執り行い、そしてルクセットをしました。4人の子供がいました。ザヘド・ムスタファーが長男です。彼は、サラダ・アブドゥルカ・ユン裁判に、託して、そしてサディア・アヘマド
ここイギリスにいますけれども、他のこのソフィア・エマド、ラボアにいます、サマッド・エマドの妻でありますけれども、ナセル・モハマド・シアルサはワクフェ・ンデギでもあり、ハズレット・ムスリム・ルタナが始めたとき、リサーチセールを始めたとき、彼はリサーチセールに勤め、そしてその後、リサーチセールが閉鎖されたので、ジョマーテが自分の仕事をするように許可を与えたのです。娘のソフィアさんによりますと、貧しい人々を積極的に助け、そして私の多くの人が綴っていますけれども、本当に面倒見が良かった人であり、そして積極的に様々な支援を困っている人を助ける人でありました。幼い時からムスリムウルタラの、いくつかの出来事を垣間見て、ムスリムウルタラの夢があります。いくつかのまた歴史ある出来事を自らこう述べています。ムスリムウルタラのがどれほどルールを尊び、そしてジャマートのボランティアたち、奉仕者たち、どれほど尊敬していたのか、どれほど気遣っていたのか、ムスリムウルタラの靴が外にあり、彼女が自分の靴もそこにありました。ハズレムスリムが、靴を中に持ってきて、誰の靴であるのか言いました。誰も何も言いませんでした。そして最終的に、私は何も言わないので、誰の靴ですかと。彼女は本当に一番のお気に入りでしたけど、私の靴ですと。まずムスリムを入れたのは、もし自分で靴磨きできないので私に渡してください。他のジャマートのボレンティアたちにそういうことはさせないでくださいと。たくさんサドカをする人であり、貧しい人々を本当に助けて、気遣って、面倒見のいい人でした。本、前の帳簿を見ましたけれども、多くの貧しい人々に対する支援がそこには記されて、記されていました。彼女が7歳の時に、母親であったハズル・マリアム・ウンメタヘルであったハズル・マリアム・サイバー、母親であった、亡くなりました。ハズル・ムスリムなどによりますと、個人を連れてシェイク・モシーさんの家に到着しました。そして私のこの娘、ビビ・アマトル・ジャミール、まだ7歳でありましたけれども、私は彼女を見ると、はい、はい、海と言って泣いていたのです。お母さん、お母さんと言って泣いていたのです。私は自分の娘のところにいて、私たちはジンミーとよく言っていました。ジンミー、母は神様のもとへ行きました。そこでは彼女はもっと平安に暮らしています。それが神の定めであったのです。見なさい、聖なる元首サラサラも亡くなり、あなたのおじいちゃんも亡くなりました。ですから、あなたの母親は彼ら以上の存在でしたかと。そして私はその時祈りました。私がこの娘が離れることがないように。しかしその後彼女は決して母親を思い出し泣くことはありませんでした。それを聞いて彼女は静まり返り、そして埋葬の時、次の日、私の長女が声を上げて泣き倒れてしまうと、するとこの末っ子であったジミーが、姉のもとへ行きこう言いました。チョティアパ、見てください。お姉さんはなんて愚かなの？なぜかというと、お父さんは神様の定めで、神様のもとへ行ったのになぜお姉ちゃんは泣くのですかと。すると、ムスリムを入れたのをこのように祈りました。私の末っ子は、神の満悦に身を委ねて、母の死に対しても泣かないのである。私の慈悲深き神よ、私は良いことをあなたに望みます。とにかく、積極的にチャンダを払い、そして、ヒサジャイダートもちゃんと計算して、残していたのです。そして近所がなくなるとよくご飯を送ったりしていました。常に行ったり来たりすると私にもよく言っていましたが、私の結果が良いものであるように祈ってくださいと言っていました。孫の
ヌスレットさんによりますと、祖母はナマーズの前に準備をしてすでに待っていました。そしてナマーズの時を待っていました。そして長いドアへお祈りをし、そしてお祈りのリストも作っていました。私がまだ幼い時、祖母のよく長くて泣いていたお祈りを覚えています。よくそのような人々のためにお祈りしていたのです。ハディアリさんによりますと、彼はこう綴っています。昔の思い出があります。ムスリムレタナの夢にもよく出てきていましたが、ハディアリさんによりますと、私にこう伝えました。私がある時、二代目カリフ・レタランドと共に車で旅をしていた時、私はハズールと共に後ろの後部座席に座っていました。すると私はムスリムレタラーノが指で何かを数えているのを見ました。私は尋ねました。お父さん何を数えているのですかと。ハズールはこう言いました。私は世界中の国々を数えています。どの国やどの宣教師、どれくらいの宣教師が必要なのかということ。そして私たちはこれくらいの宣教区が必要であり、そうすることによって世界にイスラムの教えを広めることができます。これがムスリムレタラーノの情熱です。またムスリムレタラーノの夢もあります。私が述べたいのは、これはある日の夢でありますけれども、6月、私はナスラバー、シンドのナスラバーにいました。その時、私は大きな塔、白い塔があるのを見ました。ハディアンの塔と似たようなものです。その上階の扉に、私の娘、アマトル・ジミルが座っていましたし、そこで、柵から足をぶら下げていました。すると私はその塔を見ると、塔の一番上の部分の扉から大蛇が出てくるのを見ました。何メートルもあり、太い大蛇でした。緑色であり、頭を出して娘の方に向かっているのを見ました。非常に長い夢ではありますけども。そして、下から上にどんどんと上がっていき、そして、そのベランダの方に、塔のベランダに行っていました。そしてアマトル・ジャミールは扉の近くで足をぶら下げて座っていると。この大蛇がアマトル・ジャミールを襲ってしまうのではないかと。しかし、もし私の娘が動けば落下してしまうと。ですから私はその時非常に心を込めて神様にお祈りを始めました。アッラフマイズハリワリルジャマーティルアマディヤテワリルグラバイハ。神よ、私の、そしてジョマテ・エンディアのために、そして貧者たちのために、この災いからお守りくださいと。ムスリムレターによりますと、アラビア語でお祈りをしましたが、ゴラバーは、ウルドゥー語では、孤児たちのことを指します。しかし、アラビア語では、旅人のことを指しています。私はその祈りを続けて、するとアマトル・ジャビールは、自ら危険を察知し、すぐにそこから引き上げ始め、そして、扉から遠く離れ、そして大蛇はそのまま、もうすでに娘は離れていったので、大蛇は娘を追いかけず、そのまま下に降りていったのです。この夢は娘にとって非常に祝福な夢であり、なぜかというと、そこではお祈りがされ、そしてそれは私だけではなく、アハマディア教会と貧しい人質のたっても大きな利益をもたらすものだ。他にも多くの夢がありますし、約束されたメシアの夢もありますね。どうか神様が許しと慈悲を与えるように。そして二つ目の葬儀礼拝は、ドクター・レシーダ・アマド・カームサーブ、オランダ出身の、彼はムカラム・ネザムディンさんの息子であり、先日彼は、亡くなりました。インナリラヒワナイラヒラジ。神様のおかげで、ワシヤ制度の一員であり、そして、
4人の息子と4人の娘がいました。ドクター・ラシードさんの父、ネザムディンさん、北西辺境州のドクター・ファトウッディンさんの息子でありました。の弟でありました。彼を通じて、アハマディア信仰が家族にもたらされ、そして1905年に、約束されたメシアがルディアナであるスピーチをしました。その時、ファテウッディンさんがまだ学校で勉強しており、そして学校の先生が生徒たちには、ここに決して行ってはいけない。そこには貧しがいて貧しいに惑わされてしまうと。このような、批判はよく預言者に対して行われてきたものです。しかし彼によりますと、ファテディンさんによりますと、約束されたメシアのスピーチを聞きに行き、そして約束されたメシアの尊厳を拝見して、まだ幼いながら彼が真実の人であると確信し、そして勉学を終えて1914年に、約束されたメシアの初代カリフの時代に忠誠の誓いを立てました。非常に良識のある人であり、寛大な人であり、自ら非常に勇敢な人物でもありました。いかなる犠牲も払う覚悟ができていた人物でした。そして貧しい人々を積極的に助けて、そして誰に何も言われずにそれをしていたのです。多くの新規回収者が起訴されていましたけど、よく保釈させに行っていました。フルカンフォースの一員でもあり、また彼は彼と彼の妻の父親、ギフ、そして弟、そのサルハッドの地域で約束されたメシアの2代目カリフはワクフェジディのもと、様々な地域に派遣したのです。そして彼は、その責任がまたらされたのです。古参のアハマディア信者の家族と連絡を取り、そしてタブリーグをするように、そして彼はそれを全うしたのです。そして彼は積極的にタブリーグをしていました。ドラット・カンさん、彼はベートし、そして彼に対して訴訟も起きましたし、そして拘束もされてしまいました。保釈のためには誰も名乗りを上げようとしませんでしたし、誰もそれを受け入れようとしませんでした。ミルザ・バシールさんは自らの向こうを連れて行き、そこには5000人のモリたちがいるし、彼らは投石を始めました。それと向こうに石が直撃して彼は倒り、そして彼はリンチを打って、彼はそこで殉教しました。そして警察もこの悪魔たちの商業、彼らは、我々は報酬を得ていますけど、その報酬を得ようと警察もそれに加わっていたのです。彼もリンチを受けました。そして彼の体中の骨が折られてしまいました。私も彼の傷跡を見ました。顔にも傷跡があり、体にも傷跡がありました。しかし神様のお子で彼は助けられ、そして彼が死んだと思い放置されましたが、後に警察が遺体を運んでいる最中、病院の近くで私は生きていると言ったのです。そして私をどこそこに連れてってくださいと、ドクターたちもどのように彼が生きているのか分かりませんですが、神様が彼を生かす予定でいたので、その後彼はこのような傷を負いながら30年間生き続け、非常に活発的な人でありました。警察には私をペシャワールに連れてってくださいと言いました。そこで警察も反対側だったので、そこに行くことは難しかったですが、しかしそこで一つ利益があるのは、その警察にお金さえ渡せば何でもすることができるということです。お金を受け取り、私を、その警察署長がそれを認めて、彼が
ペシャワールに送還され、その後ラブワに来て、そして治療が施され、神様が新しい生を与えてくれたのですよ。彼は遺体安置所に連れて行かれようとしましたが、その後神様は30年間の人生を生かし、そして非常に活発的な人生であり、ジャマートの仕事も奉仕も積極的にしました。1974年の期間においても、敵対者たちは彼に銃を突きつけました。彼はその時も勇敢にモーリーたちに対して、モーリーたちはカルマを唱え、ムスリムになりと言いました。彼は私はすでにライライララムハマドラスラを唱えていますし、それを信仰しています。これ以上ムスリムになるとはどういうことですか？彼、モーリーたちはミルザさんに悪口を言いなさいと。彼はこう言いました。私は悪口を言いません。これはイスラムでは何でもありませんから。その後彼はこう言いました。私はドゥルードを唱える人物です。そして聖なる現象サルさんの教えに従う人です。私はそのようなことを一切しませんと。その後彼はこう言いました。あるサハビ教諭が出来事を話しました。聖なる現象サルサラムがオホドの戦いで殉教したというデマが広がっているとき、教諭がこう言いました。私と天国に会いには、このナツメヤシの一粒しかないと、そのナツメヤシを捨てて、敵に突撃していき、彼の体八つ裂きになりました。この出来事を聞かされて、私はこう言いました。私とあなたの間には、ナツメヤシだけで風もなく、もうあなたは私の胸に銃口を置いています。トリガーを引いて私を殉教させなさいと。しかし、あなたが言うような約束されたメッションに悪口を言えという、それは決してないと。彼は非常にこのような度胸を示したのです。神様が許しと慈悲を与え、彼の地位を高め、そして彼の子孫たちも善行を受け継ぐように。また、3人目の葬儀礼拝は、ミルザ・ゼヌ・ビビサのもです。ブシーレマサ・マルフン、元、チャックモスクの地域の、代表であった方の奥方です。彼女も先日、亡くなりました。インナリッラヒュインナレヘラジ。神様のおかげで、ワシヤ制度の一員であり、そして、父はファイサラバートにあるダルズィカルのハーデンマスジでありました。アリ・モハマさん。非常に礼拝を尊び、聖クラーンの朗読を毎日する、おもてなしを積極的にカラファットと深くつながっている女性でありました。貧しい人々を積極的に助け、そして金曜説教もよく聞いていました。遺族には3人の息子と4人の娘がいます。多くの孫たちがあり、ワケゼンデキもいます。息子の一人、タヘレム・セフィさんは、ガンビアで宣教師として勤めています。ここで彼は、娘ですね。アマト・ラシード・サイバー。この宣教師さんの奥方です。ガンビアにより。そして、葬儀に参列、母の葬儀に参列することができませんでした。神様が彼女にも忍耐を授け、そして個人にも慈悲と許しを与えるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.